あるあるですね。貸しますか？おいどうぞ。これちゃんと温めといたんです。そうですか。はい。手がすげえ冷たい。どんどん冷たくなる。撮影開始してんの。はい。バリバリです。あれ、私先に滑る感じですか？そうっすね。いいですか？はい。少なくいただいちゃって。はい。若干違うとこっすね。手袋の中雪入ってるよみたいな。いや、楽しいですね。やばら怖え。お、どうした？緊張しそうだね。あんな抵抗あるもので。はい。動画じゃないっす。ベッド閉めたか？はい。抜かりない。なまらトロトロだから。トロトロ。バンバン抜かしてっていいからね。こんなの楽しんでって。はい。もう行くんすか？え？行くんすか？行っちゃうわ。寒いもんだって。はいだな、バイバイ。元気でね。はい。下で待ってます。下でやりましょう。下で合流しましょう。使わねえな、おい。じゃあ先行きます。彼の後。はい。いや、遅いです。彼遅かった。なるべく右寄りで、彼より右行って。なんだこれ。どうしたんすか？ちょっと立てないです。はい。あ、はい。びっくりした。珍しいな、こんなとこでこけたの。いや、なんかおかしいんです。あ、滑らん。すごい。めっちゃ寒い。結構遠くまで見えますよ。北海道。網走韓国も見えるんじゃないか。
はい。どこ行ってる？いや、ちょっとジボリ棒を持ったままだとちょっと辛いんですよね。いや、あ、登りますか。じゃないですか。壊れて。壊れちゃって。お、早っ。後ろにいたの4分。仕事レベルだ。上の方で2分ぐらいいたんで、実質2分ぐらいです。マジっすか。はい。